こんばんは、島田雅彦です。本日はですね、ちょっと趣向を変えまして、食文化を大いに縦横に語り尽くしたいと思います。それでゲストには平松陽子さんをお招きしております。あの平松さんの著作っていうのは、その膨大な分量に及ぶんですけれども、実に過去に書かれた食に関するエッセイ、小説、その他もろもろ大変な分量の読書をこなされていて、その中から非常にユニークな食文化、あるいは忘れられた食文化の発掘に努めても来られましたし、それから非常に足しげくですね、食べ歩きをなさっていて、いわば食を通じた人類学と、食料人類学というジャンルがあるかどうか知りませんけど、それに近いような仕事もなさっています。ところで昨今この番組でも食料安全保障をテーマに鈴木先生にお越しいただいたこともありましたけれども、長らくですね、およそ1970年代くらいでしょうか、飽食の時代っていう言葉が普通に使われるようになっていたんですけれども、どうやら昨今ですね、ちょっとこう貧困問題っていうのが話題に上ることが多くなってきて、で給食が頼みの綱みたいな子どもも増えていると。で、物価も少しずつ上がってきていますし、食料自給率が低い中で、もしこの食料供給流通がですね途絶えた場合に、すぐにでもこう飢餓になってしまうという恐れまで出てきたので、もう時代的には飽食の時代はもう終わったのかなという印象を持っています。でも長いスパンで日本の食の事情っていうのを振り返ってみますと、戦後の 2,3 年ぐらいですかね、食糧難、最も深刻な食糧難の時代がありましたし、米騒動とかも、もちろんあった。それも食いっぱぐれた人たちが続出したからであるわけだし、それから明治時代とか江戸時代はですね、その流通も非常に今と比べたら狭い範囲でしか行われていなかったので、外国の食習慣を導入するなんてことももうほとんどなく、で大変貧しい食生活だったと思います。肉食だってもう明治になってからですからね。だから全体を通して日本の食事情っていうのはそんなに豊かだった時代は少ないと。でたまたま現代に生きている私たち、ここ40年ぐらい、 4,50 年の間は飽食とはできたかもしれないけれども、実はそうじゃなかった、むしろ貧しい食生活の時代の方が総じて長かったというふうにも言えるかと思います。そんな中でさまざまな工夫がなされてきたわけで、もうすでに忘れられたものも含めてですね、その多様性というものは実に信じられないぐらいの多様性というものがあるわけです。でそうしたものをですね、今日は考察していきたいと思うんですけれども、例えば話題の中に、食と戦争とかですね、食と趣味とかですね、あるいは怖く的な食生活とかですね、あるいは新しいもの好きはですね、すぐにその外国で流行ったものを導入して日本では割とブームが起きやすい環境だったりするんですけれども、そうした食と流行とかですね、そうしたいろんな補助線を引きながら食について、大胆に考察していきたいと思います。それから無料パートが終わった後ぐらいにですね、有料パートになってからなんですけれども、ちょっと新しい趣向としてですね、100円クッキングっていうコーナー今勝手に作ったんですけど大体 4,5 分でできて、1人1食あたり100円で済むくらいの料理、しかしながら絶品 のメニューなどの紹介、実践ですね、実際にクッキングします。
そういうこともちょっと予定しておりますので最後までお付き合いくださると幸いです。はい、ありがとうございます。改めて司会は上です。そしてレギュラー出演陣も一方は政治学者の白井聡さんです、はい、よろしくお願いいたします。はい、どうぞよろしくお願いします。改めてちょっと番組の案内だけ先に出しておきましょうかね。こちらエアレボリューションは月3回の配信をしておりまして月額770円頂戴しております。会員になっていただきますと今日の配信も全編ご覧いただけるだけではなく過去のアーカイブも全て見ていただくことができますのでぜひとも皆さん会員登録して今日も最後までお付き合いください。今日が9月2回目の配信ですね。前回が栗原靖さんでアナキズム、そして次回の予告の方も出ますでしょうか。9月3回目ははい、9月の25日月曜日ですね、藤井聡さんをお招きいたしまして日本経済について語っていきます。さあお待たせいたしました、今夜のゲストです、作家でエッセイストの平松陽子さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。むさくらしい男の中に恐縮でございます。平松さんのプロフィールの方出ますでしょうか。はい、先ほどね、島田さんの方からもご案内もありましたが、もうこれ本どれぐらいお書きになってるんですか、冊数で言うと。いや、そんなでもないですか。いやいや、数えたことがない。ないですか。あ、数えたことがない。いや、それはその数えきれないという意味ではなくてはい、はい、あんまりそのなんていうか、いくつ書いたっていうことに本当にちょっとなんか変なのかもしれないですけど、興味があんまりない。興味がないんです。その興味が失われるのは50冊過ぎた頃なんです。あ、そういう頃ですね。なるほど。まだそれまではこれで何作目で数えてる。50超えるともうどうでもよくなる。私法則が韓国にすごい足しげく行ってたことがあって、ええ、うん、20何年かかけて行ってたんですけど、はいはい、ちょうど本当に50回行ったところで、あ、もう何回行ったっていう数えられないっていう、はい、もう 50の法則があるんですね。それを思い出しました。さあ今日は平松さんとともにですね、先ほど島田さんがおっしゃってましたが、いろんなキーワードで、食について掘り下げていこうと思ってますが、今日はですね、平松さんがゲストということでちょっとメニューをこんな風に用意させていただきました。4番っていう資料出ますでしょうか。本日のお品書きということで、今日こんなトークをしますということで、まず最初はですね、最初の晩餐ということで、まあ、平松さんそして出演者の皆さんのですね、最初の食の記憶から聞こうと。そしてその後なんですが、平松さんのですね、新刊がこちら話題の本でございまして、ルポ筋肉と脂肪アスリートに聞けということで、こちらの本をベースに食と体ということで、まあ、これは運動なさっている方そして健康に気を使っている方もぜひともですね、お話を聞いていただきたいなと思っております。そこで休憩をいただきまして、その後はですね、文学と食、そして先ほど島田さんが言っておりました究極の一品、早い安いうまいということで、1人当たり100円という、究極の一品を実際に作っていただきます。そしてその後は食と戦争と平和、そしてですね、食の安全保障などの話をしまして、最後にたられば最後の晩餐ということで、最後の晩餐をですね、するならば皆さん何を食べたいですかというのをお三方に聞こうと思っております。ぜひとも最後までお付き合いください。さて、いつもの番組のですね、恒例のアンケートからいきますか。今日のご覧の皆さんの年齢の属性から聞いていこうと思います。10代から10歳刻みで出していきます。10代20代30代40代50代60代70代ということで、さあ食文化というテーマ、今日は何歳の方がご覧いただいているんでしょうか。ちなみにいつも多いのが40代50代の方が多いです。さあ年齢アンケート、皆さん選択肢1から7の中からお選びください。早速見てみましょう。結果はこちら。じゃん、おお、そうですか。10代20代が今日は 0% ということでございますね。圧倒的に多いのが50代 33.3%、 やっぱり40代と60代が 20% 中盤台ということになります。さあそしてですね、もう一つ今日アンケートは、平松さんの方に考えていただきまして、ちょっとアレンジしてそれを聞かせていただきます。まあ、ちょっとエンゲル係数という言葉がこのアンケートの趣旨になるんだと思いますが、皆さんの平日の1日あたりの飲食代を教えてください。どれぐらい飲食にお金を使ってますか。まあ、土日になるとね、またイレギュラーが発生するのかと思いまして、まあ、普段の生活ということで平日ベースでお話を聞かせていただこうと思っております。皆さんの平日の1日の飲食代教えてくださいと。1が1000円以下、2が1000円から2000円、3が2000円から3000円、4が3000円から5000円、5が5000円以上ということで、前回の栗原さんの時に番組ユーザーの年収を聞いたら
100万から200万っていう方が一番多かったので、うんうん、ショックだったね。ちょっとびっくりいたしましたけども、それで言うと1000円以下なのかなと勝手に踏んでおりますが、これ白井さんどんなもんなんですか。うーん、私計算しにくいんですけど、家にいることが多いんで、ただ外で昼ご飯食べるとなると、うーん、まあそれだけで1000円は使っちゃうかなって感じですね。使っちゃいますよね、差し支えなければ。平松さん、どんなものなんですか。うちでも基本あの、はい、食べるので、はい、2000円以下にしたい。2000円以下ですね。なるほど、はい、島田さん。いや、僕は割と安いと思う。あ、そうですか、うん、あのコスパいい、コスパの良さっていうのも、まあ、料理のね、目標になってるんですよ、うん、なるほどね、うん。そうか、島田さん作る派ですからね。作る派なんでね。そうなんですよね、そこはまたちょっと外食派とは違うのかもしれません、うん、島田さんは酒代もあるでしょ。酒代の方が高いかもしれない一応これ飲食ですからね、あのお酒飲む方は平日の飲み代も入れてということになります。見てみましょう、結果こちらです。じゃん、さて、おー圧倒的に多いのが1000円から2000円ということですから、まあまあ今日我々と皆さんとか近い感覚ということになるかもしれませんね。そして、5000円以上という方はさすがにいらっしゃいません。3000円から5000もいらっしゃいませんということになりますが、いや、今日はうなぎ食おうなんて思ったらね、1人5000円とかいっちゃうからね。そうなんですよ、今うなぎやたら高いんですよね。そうなんですよ、まあまあ、でその一方で、まあ、ステーキ食べようかなんていう時に、あの肉の花松とか行ってアメリカンビーフホルモン剤打ったやつとか買ってきちゃうとすごい安くするんだね分かっててもね。でも感覚として前の日にそれそういうの、あの買うと次の日ちょっと抑えようっていう、なんかそのデコボコを考えますよね。そうですね、うん、あのだからずっとあの貧しい食だとたまにはと思うし、うんうん、あのちょっと豪勢張り込んだら翌日は、まあ、茶漬けでみたいな、まあね、ですよね。何なんですか、の人間のあのバランス感覚ってね。そうですね、ま、守りに入ってる、守りに急に入りますけどもね。そうなんです、今の結果見て何か平松さんちょっと感じることってございますか。1000円から2000円が一番多かったですけど、そうですね、意外と1000円以下ってゼロ、1000円以下もう 30% ぐらいありましたかね。はい、いや、すごいな、えらいなと思います。いや、まあ、もうちょっと分析が必要だとは思うんですけども、はい、じゃ あのどのぐらいの年収の人がそうなのかっていう、まあ確かに ね例えばまあ年収2000万で1000円以下っていうのは随分エンゲル係数低いなっていうか、食欲ないのかなと思っちゃうんですけど。でも私びっくりするのは、そのデパートで、あのちょっと名前出したあれですけど、その食料品売り場で 100g、いくらのお惣菜 あるじゃないですか。すっごい高くて、高いですね。私ドキドキして本当買えないんですよ。いやいや本当に、だって分かります、だって100g 350円とか書いてあるじゃないですか、うん、で 100g って本当にお惣菜こんなだから ですよね。で例えば2人だと2人で200でもちょっと少ないぐらいなんですよね。でそうするとちょっとで、これだけで1000円って思うと、なんかそれでたまに買ってみたいなと思うんですけど、高すぎて なんかそして、まあ、そこはいつも自分で作るからっていうのもあるかもしれないんですけど、やっぱものすごい5倍くらい高いと思うんですよ、食材に自分で買えば。だからそのコスパを考えながらっていうのはものすごい、それもやっぱり一つの動機というか、食の作る楽しみみたいな、まあそうね、あと抵抗の印みたいな、ね、まあ、抵抗の印いや、まあデパ地下って言えばね、もう本当にお金がない場合に試食を繰り返すっていう ねそれはありますよ ね何軒かのデパートはしごしてまあ2週ぐらいして、はいはい、あの試食できるものを全部食べる、まあなんとなくお腹満ちてくれるらしいんですけどかなりお腹いっぱいになります僕よくあの昼間スーパーで歩いてると、コロナ前とか試食しません、うん、って、まあ、こういう仕事してるんで昼間も、うんうん、動けるじゃないですか、うん、で大体後ろから奥さん奥さんって言われて振り返ると嬉しいです結構あのおばさまに間違えられる傾向にある私でございます。でもコロナ禍で見事に本当にあのなんていうんですか、おばさまたちがすっごいあの
なんて売るのがものすごいスキルがあるんですよね。うん、あの何でしたっけ、その試食の試食販売の、はいはいはい、実演販売の、もうなんか用事を出すタイミングが最高な、なんか確かに確かにあれも絶対手に取るタイミングですよね。でもなんかね、プロの人はほんとすごくて、なんかやっぱりね、コロナ禍でみんな言わないけど、やっぱりいろんなことが失われていたと思うんですけど、あの試食販売の結構年齢の高い、あのもっと熟練した技を持つ方たちがいなくなっちゃって、私はすごい寂しいなと思ってるんですけど、いや、あとはそれこそ閉店してしまった名店とかもあると思うんですよね。それはたくさん、ね、ありますよね。やっぱコロナというものですごいこう食という面でも変わったのかなと思いますが、さて改めて平松さんにお伺いしたいんですが、まあ、今日は食の話をたくさんしていく中で、最初の晩餐というテーマで、その平松さんの記憶の中にある食ってどっから始まったのかな。はい、で私はあの昭和33年1958年生まれなんですけど、はい、やっぱりあの日本 の, その家庭が、あのその社会関係もそうですけど、どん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 家庭の中が、うん、もちろん台所もそうなんですけども、うん、その電化製品が入っていって、でもう家事労働がだんだん軽減されていってっていう、それをやっぱり子供ながらにずっとその目の当たりに、ちょうど昭和30年代から40年代の初めにかけてって、それをそのやっぱりつぶさに今から考えると見てたんですよね。それでうちの中にいろんなものがその消えて、そのそれで入っていってっていうのが、あのそれをずっと見てたから、すごくいい時代にギリギリのところなんですけど、いい時に生まれたなっていうのはすごく今、あの今というか思うことが多くって、でそのうちの一つとして、あのその東京オリンピックの時に新しい新築の家を建てて、あの一家4人が引っ越すんですけど、その前その父親の実家の下田屋に住んでたんですね。でその時の台所っていうのが、あの土間 でそれであのかまどがあって、それであの薪だったんですよね。で私それを子供の時に、そので家の外に薪がこう何なんですか、あの丸くこうまとめて積んでおいてあって、でそれをそのかまどの中に入れていって、で母親と祖母があのの背中っていうんですかね、あのでこう調理してたりとか、薪をこう入れたりとか、こう振ってやってたりとか、それを覚えてるんですよね。でそれを見ててよかったなってあの思ってるんですけど、だからまあ、 あの考えればいろんな味っていうものには結びつくかもしれないですけど、なんかやっぱり原体験の大事、自分の中で大事な一つとしてやっぱりかまどの火、かまどの火なんですよね。であれがこうぼーっとなってたり、なんかそれで お釜の下のところがもう炭で真っ黒になってて、いや大変、あれたわしで洗うのなんか大変そうで、とかなんかそういうその後に消えていく台所仕事のそのさまざまな条件みたいなのをやっぱり頭の中に視覚体験として残ってるんですよね。でそれがなんか私にとっては今となっては、もちろんその時はそんな大事なことなんで子供だから思ってなくて目のこう端っこで、でもそこでなんか絵本読むのは好きだったんですね、それ見ながら。からなんかあのそういうその一番最初の体験というかを考えると、やっぱり必ずそこになんかあの行っちゃう。いや土間のね、かまどのあるその昔ながらのキッチンって、今はもう日本民家園と、いやそうですよ、それからあのNHK の朝ドラしかないですから。確かにもうほとんどもう博物館的なあの領域に入ってるかもしれませんけどね。そうですね、うん、確かにね、その昭和30年代、うん、あのまあ、後半ぐらいから、まあ、東京オリンピックぐらいがきっかけですかね、うんうん、あのかなり食生活変わっていくんですよ。まず一つはですね、まあ、私が覚えてるのもあの祖父母の家に行った時の朝ごはんなんですね。で、まあ、祖母が秋田の人でしたからね、うん、あのまあ、割と味付け濃いんですけど、うん、あの煮干しで出し取った味噌汁ですね。で具がたくさん入ってる。で、まあ、聞けばね、貧しい時代っていうのはまあ、一汁一菜ですよ、はいはい、要するに割と具だくさんの味噌汁で濃く作る、うん、であの味噌があのタンパク源なんですね、うん、そのまんま、うん、それでまあご飯を3杯ぐらい食べると、うん、で漬物とっていう、これが基本なんですけど、あのまあおばあさん秋田だったんでね、
朝ごはんに必ずハタハタ焼いたのが、卵ついてるやつ、あんなのがねついてたななんて思い出しますけどね。でただねその後だから味噌汁作る時にね、まあ煮干しだしの場合もあるし、あとはだからこんな枯れ節をね毎朝削るわけですよ。削ってましたようちの親も。そう、それでなんか引き出しになっててちょっと削ったら俺がつまむようにしてみたいな、なかなかいっぱいにならないみたいな。でそうやって普通に出汁取ってたんだけど、まあ、いつからか本出汁みたいなものにみんな取って代わられていくんですね。でまあ私は確かに物心ついた頃にはもうすでにカレーが普通のルーとなってもう発売されてましたから。一番最初はオリエンタルカレー、オリエンタルカレーみたいな。えそれ知らないっすやばオリエンタルカレーだ。え僕はもうやっぱ西城秀樹さんのハウスバーモントカレーだようでした。それはかなり新しいあとですかやばオリエンタルカレーは知らないですけどね。そういうのって平松さんの本にも新刊ではなくてそれ以外の本でも読んでたら、例えば71年でしたっけカップヌードルが出てきたのとかあって、あの辺、まあそのまあ、オリンピックは64年ですけど、あれを境に今島田さんがおっしゃってたみたいに、いろんなもの そのインスタント化だったりとか、まあ、おそらくみんなもっと仕事に時間を取るようになってっていうことなんですかね、その辺の変化っていうのは。そうですね、やっぱり圧倒的に家事労働が軽減されていったと思うんですよね、だから食べることにそれまではその、まあ、食を賄うことにすごくその労働時間がすごく費やされてたと思うんですけど、そこがやっぱりもうぐっと軽減されて、だってスイッチでご飯炊けるとか。そうなんですよね、それも大変な大変ですよね。そう、それでその後やっぱり電気炊飯器っていうのが、でしかもなんか炊いた後炊けるだけじゃなくて保温ができる。そうなんですよ、ね、でそうすると朝炊くと夜まで何もしなくていいって、これはやっぱりその労働一回一回一食一食に対するその労働時間というのがもう画期的にこう、減っていったわけじゃないですか。だからやっぱり食っていうのがそこでもう完全にその根本的に変質していった、そういう時代だったと思いますね。もう一個ぐらいもし日本の食事のそのなんていうんですか、転換点とかって挙げるとしたらどっかあったりします？今のその5ですか。あ、それはもうやっぱりバブル期だと思うんですよね。そうですね、グルメっていう言葉が生まれたり、そのあたりだから、まあ80年代の後半半ばあたりから、それからやっぱり15年か、まあ、大体ざっくり20年弱ぐらいの、そのそして外食がそこで、外食ですよね、でそこでやっぱりまあ、一つそれは外食の文化っていうのも、それはもうもちろん文化だと思うんですけれども、やっぱりその作らなくて外で楽しむっていう食の形があるんだっていうのは、これはもう全く変えたと思いますね。確かに、そうか、白井さんは。そうですよね、だから90年代そのある種のグルメブームで、まあ、例えばそのスパゲッティなんつったら、それまでナポリタンとか食ってたわけですけども、でもナポリタンなんて別にナポリと実は何の関係もなくて、日本人が発明したものだったりしたわけですけど、要するに90年代に本当にイタリアで修行した人がね、日本で店開いたりとか、イタリア人シェフ連れてきたりとか、まあそこで初めて本当の炒飯って何なんだっていうことを知ったわけですよね。そういう形ですごくそのいろんな料理っていうのは本格化したっていうのと、あと、チェーン店ですよね、やっぱりこう資本主義の高度化で外食産業もある意味大資本によって洗練されていくと、今その町中華ブームみたいなのって起こってるじゃないですか、町中華美味しいよねみたいな、町中華飲み、そうそう、でもよく考えると、僕らが子どもの頃80年代とかって町中華って結構とんでもないお店もたくさんあったような気がするんですよねとんでもないっていうのは、ま、飛んできてまずいこんなものでお金なんで取れるんだみたいなお店が80年代までは結構たくさんあったと思うんですよ。でも今まだ生き残っている、要するにチェーン店の構成があっても生き残っている中華料理屋さんっていうのは、チェーン店が増えてきても生き残った店だから、うまいに決まってるだろうっていう話だと思うんですよ、チェーン店と勝負できる、そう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 、だけの何かがあるから生き残れてるわけでね、なるほどね。まあそんなんで、何ですかね、最初の晩餐っていう
テーマでちょっと言うと、これは今に至るものですね。僕の一番の好物はうなぎなんですけど、もううなぎネタぶっこんできました。それでなぜじゃあうなぎなのかっていうと、やっぱり子供の頃にこれはうまいっていうふうにこう認知した最初の食べ物がうなぎだった。何歳ぐらいの時ですか？いや多分ね、小学生にまだなってないぐらいの頃じゃないかと思うんです。当時ですね、母方の祖父母がすぐ近くに住んでたんですけど、うなぎ屋さんにじゃあ連れてってやろうって言って連れてかれたのがですね、東京の町田市の双葉っていうですね、これ今もある結構いいお店なんですけど、そこでうなぎを食って、それでまだ最初だから来たとか、本当僕が小さかった幼稚園児からだったはずなんですが、ペロッと子供用のを平らげて、それで次来た時にはじゃあ、大人用の一番小さいやつをつってね、そのペロッと平らげて、でどんどん行くたんびにね、大きくなっていくみたいなね。いやこれは本当に好きなんだねって話になって、で今から思うと最初に双葉のうなぎを食わせたっていうのは大変な正解であって、やっぱりちゃんとしたうなぎなんですよね。それはうな重とか、うな重ですね、ご飯の上に乗ってた。そうなんですよ。それで今に至るも、だから僕のこううなぎを判別する時のこう基準っていうのがこう双葉に置かれてるんですよね。なるほど、でだからまあ別に僕はグルメを気取るつもりは全然ないんですけれども、うなぎにことうなぎに関しては若干うるさいと。でもちょっと待って、ことうなぎに関してっていうここにもいるとなんか、そうですよ、うなぎ の権威の権威の人じゃないんだけど、まあ私の場合はね、ちょっとの好き嫌いが激しくてね、肉なんてもの全く受け付けなかったし、それで天丼取っても中のエビ全部残すとか、カツ丼取っても衣しか食わない肉が全部残るとかね、まあ、そんな変な食い方してた中で、うなぎだけは食べられたっていうところがあって、でまあしょうがないから、まあ弁当幼稚園で作ってもみんな残しちゃうから、苦肉の策でうなぎ弁当を、まあ、完食してくれると。どんなもの、まあ、親としては完食するのは心地いいでしょうかね。さっきからいやらしい話ばっかりだ。いや別にブルジア家庭じゃないんだけど、いや僕の家のうなぎなんてゴムみたいなうなぎでしたよ。もうこれ食いちぎれないんじゃないかみたいなうなぎ食ってましたから。私の一番最初のうなぎ体験は、近くにお刺身とか、はい、そのなんかそういうものを買ってくるときに必ず母がお使いにっていうか、本当に師匠の子お使いって感じだったんですけど、そこのお魚屋さんに行って、でそれで お作りをこう家族分買ってくるとか、でそれでうなぎを事前になんか何日か前に頼んでおいて、でそれでうなぎをこうで それが競技に入ってました。競技に入って家族分のその、いや焼きたてなんですよね。だからお魚屋さんが自分でさばいて、でそれでやって、だからうなぎ屋とかそういうんじゃ全然なくて、なるほど、でそれをうな丼にしてくれました、丼に、ご飯持って、でそのうなぎを家族分になんか4等分でも、多分父親のはなんか超大きいなんか子供の方をなんかちょっとそれは目の端でちゃんと捉えてました。そう、ね、はい、こうヒエラルキーがあるんだな、あるんだなっていうのは、人間にはヒエラルキーがあるんだな、はい、でもそれはグッとそういうもんなんだなと思って、でそれでそのなんでかっていうとその丼もちろんそのうな重のああいうあれってお重ってなんか東京のどこですか、全然調べてないんですけど、うん、どこかのお店が多分やり最初に始めたので割と新しい ね、そうなんですよね。それまでは基本そのうなぎとご飯組み合わせてあるものっていうとうな丼 で、うん、でいわゆる親子丼みたいな、そのああいうカツ丼みたいな、うん、丼ぶりで上に、はい、蓋が乗っかってでというものなんだったんですよね。それでうちは それの時はうな丼の時はいつも出てくる丼があったんですけど、その上に蓋がしてあって、で取ると、うなぎの上にご飯がちょっとうっすらあって、うん、
でそれでその下にうなぎがあって でっていうようなものだったんですね。で父親のはなんかはみ出してるご飯の下にうなぎがみたいな、まあ、うなぎはいろいろ人それぞれね、やっぱり体験っていうかありますよね、うん、いやそのご飯にね挟まってるっていうのは、まあ、大阪でよくありますね、うん、大阪でよくマムシって言うんですけども、うん、ヘビじゃなくてあれはひつまむし のマムシなんですね、鉛なんですね。だから温かいご飯でうなぎをまあ軽く蒸す状態にして出してくるっていうところから来てるんですけれども、そうそのもう一人のうなぎ通もやっぱりうなぎっていうと江戸前でしょ。はい、そうです。蒸してありね、うん、柔らかい。やっぱりね、今京都移ってすごく思うんですけどね、やっぱりなかなかいいうなぎの店は少ないですね、残念ながら、まあ、ご自分の好みもう、まあ、ということですね、やっぱりな、あれはやっぱり、まあ、大体絶対的な店の数少ないですし、だってやっぱり東京、うん、首都圏だと大体一つの駅に一、うん、つはあるだろうみたいなね、うん、頻度でありますけど、うんうん、全然数少ないですからね、うん、コメントの方でもね、伊東洋華堂のうなぎでした、うちの最初の体験はとかね来てますけどもね、うなぎもサンマみたいに昔は安かったんですかという素朴な質問来てます。まあサンマよりは高かったけどまあ今のようなベラボーな値段ではなかった、うんうん、でもこんなベラボーな値段になっちゃったのも要は乱獲しすぎてきたせいで、だからね、本当にね、吉野家とかでうなぎ出してるじゃないですか、はいはいはい、あの全部禁止するべきなんです、はっきり言って。また来ましたね。いや、そうなんですよ、絶対的な供給量が少ないので、うん、スーパーとかで売ったら、どうでもいいようなものを、流通量を減らして、その分うなぎ専門店に回せば、自然に価格は下がるわけなんで、リーズナブルになるんです、うん、だってあんなね、それこそなんだ、吉野家のうなぎってうな丼一杯1000円もしないでしょ、700何円でしょ、そんなうなぎうまいはずないからって。しかも、牛丼と半分になってる。見たことある。店頭で、あれはちょっと私思わず息を飲んで店頭で立ち止まって、最初意味が分からなかったんですよ。ミクスチャー感がすごかったんです。すごくて、だって丼の中に。肉とうなぎって絶対美味しくない。そういうね、雑な食い、うなぎをね、雑な食い方をしてるやつを見ると俺ムカついてやっぱり志賀さん興奮すると手が動きます。断罪してる。そう、これ断罪の手なんです。お前なんか大してうなぎ好きなんじゃねえんだから食わなくたっていいだろ。お前みたいなやつが無意味に食うからこんなに乱獲されて高くなっちゃってる。いや、でも昔はほらお金がない人は匂いだけでね、ご飯、うなぎの匂いだけでご飯食ったって人がいるぐらいですから。去年だから、うなぎのタレ丼っていうのがスーパーに売ってたんだよ。タレだけで食うんすか。うん、だ、白いご飯にうなぎのタレだけかけたのが198円で売ってたんだ。これちょっと話題になったけどね。せめてイワシとかね、まあサンマ高いからまた、そうですね、イワシのかば焼き丼とかにすればいいんじゃないかと。まあ、それだったらね、こう、うん、想像力を駆使すればわけですけど、うん、あれ でもね、やっぱりね、食べ物ってすごいなって、さっきちょっと白井さんとも話してたんですけど、はいはいはい、食べ物ってすごいなと思うのは、うん、例えばうなぎのタレ丼でもそれ食べてるとどこかにうなぎが口の中に絶対生まれるんですよ。これは持論なんですけど。もうそうですよ。だってビタミン C 飲んでもプラセボで ある病気に効くみたいなことがあるわけだから、ね、同じことも食料で言えるわけですよ、食事でも。口の中に油がふわっとこう生まれてきたりした、これはね、やっぱり食が持ってるそのなんですね、特性っていうか、はい、記憶がこうもたらす、はい、なんかこう特別な他のものにな い、はい、だからそのうなぎのタレ丼とか、よくほら大阪の鶴橋のホームの上で、うん、下から来る匂いでね、焼肉屋の、はい、煙と匂い で、はい、でホームで白ご飯食べてたら絶対もういっぱいご飯食べられるって言うじゃないですか。焼肉の煙定食。いや、私それはすごい好きな話で、やっぱりタレ丼とか、その本当まさに申し上げた焼肉の煙定食、うん、
絶対ね、また焼肉定食とは違う美味しさが絶対あると思うんですよ。それは本当にそのなんか食べられるのか貧しいのか、なんかそういうことでまたちょっと違うフェーズの味、うん、美味しさっていうのもやっぱり、そうそう、まあでもそれやるにはやっぱりうなぎ食ったことがないとだけね。そうですね、記憶をたどりようがないっていう噂がありますけど、うん、まあでもそれでもなんかいろいろ想像して人って幸せになれる不思議な生き物だし、うん、食べ物にはそういう、うんうん、力っていうかね、なんか特性が本当にそれはあると思う。まあもちろんそれは人間に備わってる力とも言えると思うんですけれど、食べ物にというのも人間にそういう力がある、はい、いやそうだと思う、うん、実際うなぎのタレ丼食う時にうなぎの写真見て食べることもっといいって。いや思い出したんですけど、モスクワに留学した頃の時にやっぱ飯食事がだんだんきつくなってきて、留学生の日本人のね仲間と一緒に白飯を食いながら、よし辛子明太子を想像しようっ て, やっぱりやってそうやりました。エアー辛子明太子、そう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 、あなるほどね。まあでも大学時代も僕やっぱ貧乏な友達と集まってすき焼きって言って肉は入ってなかったですけど、うん、まあでもなんか幸せな気分になりましたから、うん、お麩とか入れとけばいい、そんそういうものなのかもしれませんけど、そうですね。まあそんな今日はですね、食をテーマにお話を伺っていますが、さて、最初の晩餐を聞いた後なんですが、今平松さんの新刊がこちらでございまして、書影の方出ますでしょうか。新潮社から出ておりますルポ筋肉と脂肪アスリートに聞けという方でございまして、本でございまして、これは、島田さんも白井さんも読んできていただいたということで、はい、私もこんなに付箋が貼ってあるんです。ちょっとまずは読後の感想を一言ずついただいて、この本のお話少し深掘りしていこうと思ってますが、白井さんいかがでございました。はい、はい、ちょっとまずどんな本か簡単に説明した方がいいかなですね、うん、ご本人にご説明をお願いしても、あ私がした方がいいんですか。はい、いろんなアスリートに、あるいはアスリートを育てている、栄養士の人たちとか、そういう健康面を管理している人たちに平松さんがインタビューを重ねていきまして、まあ、我々のその体、まさにあるこの筋肉と脂肪というものと、食の関係というのを中心にお話が書かれております。例えばじゃあどんなアスリートか、一番最初はお相撲さんから始まりまして、その後はまあプロレスラーであったりとか、もちろんオリンピック種目である長距離選手であると、そういう方々にインタビューを重ねております。でそれだけではなくて、そのですねアスリートの体を支えている栄養士の方々、そういう方にもお話を伺ってるんですけど、まあ白井さんこれ読んで、はい、正直びっくりですよね。はい、はい、ちょっと白井さんのびっくりポイントを教えていただきたいなと思います。ですね、この本の中ではやや異色の章になっているタニタ、はい、はい、体重計のメーカーですよね、はい、でタニタが出した画期的な商品っていうのは、乗っかるだけで体脂肪率が測定できちゃう体重計、それの開発秘話っていうのがですねかなり面白いですね、うん、でそのタニタといえばタニタ食堂、はいはい、っていうのが結構話題になったことがありましたけれども、うん、まあ、まさに食生活っていうのがどうあるべきなんだっていうのを総合的に発信していくメーカーですら今あると。だから、まあ、やっぱり普通の会社じゃないなと、本当にこうやっぱり志の高いメーカーなんだなっていうのはすごく感心したところでしたね。うん、ね、でメインとなるスポーツ選手の人たちのはですね、やっぱりね圧倒されますね。いや今のトップクラスの選手たちってここまでやってんのかと。もちろんきついトレーニングをやってるっていうのももちろんなんですけれども、まあ、まさに本当に自己節制の極致ですよね。このもう食生活からトレーナーをつけて、で、まあ、創意工夫をして体作りをしてっていうところまでやらないと、うん、まあやっぱり世界レベルでは到底勝てないというところまで、まあ、スポーツの世界っていうのが、まあ、高度化してると、うん、でもちろんそのことに感心するっていう面もあるんだけれども、一方で本当にここまで来ちゃっていいんだろうかなっていうのも若干感じたところではあるんですよね。っていうのは
ある意味そのまあスポーツってそれこそ階級的に見た時に一発逆転の手段っていうところがずっとあったと思う、ね、明日の情的なね、そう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 、在野の人間がのし上がっていくみたいな、ね、そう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 、決して恵まれてない境遇の人がスポーツを通じてのし上がるっていうのが、あったと思うんです。でそのいわば副産物としてさまざまなそのスポーツ選手のまあ豪放来楽というか、うん、豪快というか破天荒というか、そういうエピソードがね、こんだけの大食いだったとか、とてつもない酒豪だったとかね、それでまあちょっと暴れちゃったりとか、そういうのがこうある種いろんなレジェンドとして夜の街の乱闘事件とかね残ってきたと思うんだけれども、激怒さんの時代ねいや、ここまでこう全部精密な世界になってったら、もうそういう豪快ストーリーみたいなのってもう生まれないんじゃないかなっていうね気もしましたし、あと今年の甲子園、夏の甲子園で慶応義塾大学の附属高校が優勝しましたけれども、これもなんていうかな、すごく時代を象徴する出来事だったなと思いますけれども、やっぱり日本の社会っていうのはすごく階級社会が固定化されてきていて、でその勉強もできる子が勉強ができる子がスポーツもできるんだみたいなね、そのある種もう野球しかないんじゃみたいなね、明らかにヤンキー学校ですよねみたいなところが野球しかないんじゃって言って、それでこう下克上していく世の階級秩序をある種、恋の滝のもののように上がっていくみたいなことがどんどん難しくなってきている世の中を、まあ、今年の夏の甲子園なんか象徴したと思うんですが、こうスポーツ全般の世界、これだけもうあれですね、普段の生活から節制して体を作ってってやらないと勝てないってなってくると、結構それはそれで厳しすぎるというか、スポーツっていうものの社会的機能っていうのも、まあ、どう捉えたらいいのかなってことをちょっと捉え直さなきゃいけないんじゃないかなってことをちょっと考えさせられましたね、まあ、僕はそんなにこうスポーツ全般に詳しくないんですけど、時代的にはタイガーマスクで育った時代ですので、プロレスには思いがあるわけで、プロレスラーというとさっきの力道山の話じゃないんですけど、もうねアスリートなのかヤクザなのかよく分かんないような人たちがリングの上に上がっていて黒ヤクだってちょっと前までそうでしたよね。そうだったと思うんですよ。でもそれこそね、六本木で合流したみたいなのを聞いては怖とか思ってたんですけど、今のそのスター選手のこれ田中さんの話とかも書いてあるんですけど、鶏肉だって皮を剥いでから食べるとか、もう本当に徹底したこう栄養管理なんですよね、そこまでしないと今はやっぱ上までいけないっていうのは、僕も白井さん同様ちょっとっていう、こんな風に食からスポーツアスリートを見るっていうのは初めてだったんで、こんな裏側になってるんだっていうのはびっくりしたんですけど、そうですね、まあ、一つその今白井さんがおっしゃったことに対して言えば、結局その食べ物に対してもそれからあるいはサプリメントにしても、それから例えばその脳の働きにして、まあ、脳の働き分かってないことが本当に多いっていう専門家、まだこんなに分かってないんだって思うんですけど、しかしやっぱりどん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 いろんなことが科学的にその数値化されていって、で解明されていって、で今その途上だとは思うんですけれども、結局その研究と研究成果と情報っていうのがもうどんどん先に行っていて、でそれでやっぱりそれをそのスポーツが欲しているというよりも、そのもうあまたある情報が、例えば論文にしてもそうですし、でそことスポーツの接点をその見つけていけば、それを取り込んでいけば、明らかにその数字として、つまり結果にそれが反映されるっていう、今その状態だと思うんですよね。でみんなやっぱりそれはそういう精密な情報っていうのは結構開示されているものなので、遅れちゃうんですよね。やっぱりそこにアクセスしないと、なるほどね、自分 に積極的に取り入れていかないと、どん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 自分がもうみんなそこに先に行っているのに、例えばこういう状態の時にこのサプリメントをこのタイミングで飲む
でやっぱりそのマラソンなんかも全部そういう風にな、あの見てると分かると思うんですけど、何キロ地点でこれっていうのは全部、はいはい、あの、でそれも全部計算されてるわけなんですよね。でそういうものをやっぱりそので自分の体が実際に変わるっていうことをみんなやっぱりそのスポーツの現場で体感するんですよね。で実際にその、あのスポーツあープロレスラーあの、誰だっけ武藤さん武藤圭介さんなんかもサプリメント飲んだら、あの設計されたサプリメント飲んだらこれだけしか上がらなかったダンベルがって190まで上がるってどういうことって、こんなにトレーニングしてこんなにいくらやっても上がらなかったのがサプリメントとそれからそのトレーナーの人が計算されたそういうものを飲んで実際に上がる、うん、でそうするとやっぱりいわゆるパフォーマンスがそれだけ上がるとか、それからその秒数が縮むとかで、やっぱりそこを自分の中で学習して取り込んでいかないともうどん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 遅れてしまう、うん、だからやっぱりそういう側面が厳然として今のスポーツの中にはあって、それがやっぱり世界的な潮流に、まあ、潮流っていうかもうそのフェーズに なっちゃってるんですよね、うん、そこに乗らないと結局世界で勝負できないってことですよね。そうなんですよ、うん、だからどんどんもう落っこちていくだけになってしまうので、うんうんうん、だからそういう現状が一つ別に あるんですよね。だからそこでやっぱりまあ結局あの何ですか薬の問題とかまた別 の、うん、あの要素が出てくるんですけど、そうですよね。だから科学技術の高度化がありそれがその科学に関する情報となり、そしてその情報にをきちんとフォローできてるかどうかっていうところでもうすでに勝負が決まっちゃうっていう感じ、うんうん、あらかじめって感じですよね。そうですね、何も知らないではとても勝負にならないという、はい、もうそれでスタート地点が遅れている、うん、してしまうというのが、まあ、コーチの人も選手もその認識なんですよね。だからそこをやらないともう勝てていけないっていう状況です。いや実際その昔はねそういうノウハウもなかったから、うん、まあ心技体みたいな考え方はあるけれども、まあそれこそ根性論みたいなものも幅を利かせていて、うん、で周りがみんなそうだから、うん、まあその中での勝負だから あるレベルにとどまっているけれども、うん、ただまあ記録を見てもね、うん、まあ、ここ100年で大して伸びてもいないわけですけど、それでも少しずつ記録を更新していく場合にはもうほとんど筋肉のもう一本一本まで、まあね、ケアして、うん、それで最大 のパフォーマンスをそう生み出すと、まあ、心技体相変わらず心技体だと思うんだけど、まあ、体作りっていうことがね、まあ、ものすごくこう、うん、システマティックに行われてるんだなと。ただね伝統的なほら相撲の世界なんかだと、まあ、ちゃんこ、うん、まあ、一応ローコストで、栄養がまんべんなく取れてっていう、まあ、理想の食としての、まあ、鍋ね、あれをまあだから相撲部屋ではみんなで食べるということはずっと続いてきたわけだけれども、まあ、その中でもねちゃんとその自分の管理ができている人の取材なんかも答え面白くて、まあ、実際にその技を繰り出す時の筋肉の動きとか土俵際でこらえる時 の粘りとかっていうのが、うん、全部その筋肉と連動していることを、うん、自分の体を通じて発見してるなんていうところがね、まあこれからはもうアスリートも自身の肉体を科学するそういうサイエンティストでなきゃいけないんだなっていうのはね、実に面白かったですけどね。今島田さんがおっしゃってたみたいにこの本を読んでみるとやっぱり成功している人ってそのトレーナーの言われたことを鵜呑みにするだけではなくて、やっぱ自分で自分の体を作るっていう考え方がないとやっぱりダメ。もうそれはやっぱりたくさんの方たちに取材してもうそこは基本だと思いましたね、うんうんうん、やっぱり言われた通りにやってると結局もうそのなんか自分でその意味が分かってないと、なぜ自分はこうするのかっていう意味が分かっていないと、うんうんうん、その次の段階があって、やっぱりそのちょっと行き詰まったりとか記録伸びないとか、なんかそういう時に自分を変えていかなくちゃいけないわけで、鵜呑みにしてると何を変えなくちゃいけないかっていうことが自分で分からない、うん、
ても自分で何をやってるかっていうことがその分かっていると、つまり何のためにこれを食べる、何のためにこの段階でタイミングでサプリメントを取る、しかもこれを多くする少なくするみたいな、皆さん全部それをやってるわけなんですけど、言われたままにしてると意味が分かってないから変えなくちゃいけない時に変化できて いかないんですよね。でやっぱりトップアスリートの人たちが言うのはやっぱり常にその自分を主体的に変えていかなくちゃいけない。だから結局その、まあ、今おっしゃったみたいにコーチの人とそういうある種の言われたままだと主従の関係が生まれてしまうと思うんですよね。でそうするとやっぱりあの人が言うからこうしなくちゃっていうふうになってくると、やっぱりその現場で何て言うんですかね、まあ、それはさっき審議体とおっしゃってたんですけど、いつまでも審議体 のやり方でやっているとその精神論になってしまうし、コーチの人たちってやっぱりその自分がスポーツ の経験者である人が多いから、うん、やっぱり自分がやってきたことを土台にしがちなんですよね、うんうん、その教える時に。でそうするとやっぱりその自分を否定したくないから、やっぱり自分がやってたことを土台にして、で伝えていくっていう やり方がやっぱりそう陥りがち、うんうん、なかなかコーチングとしてもやっぱり新しいコーチングその指導ができる人っていうのは本当にやっぱり少ないみたいで、だからそうなるとやっぱり人間関係のその主従の関係みたいなものが生まれてこないそのあり方っていうんですかね、うんうんうん、例えばコーチと選手にしても、だからそういう それを生み出さないためにもやっぱり選手が選手本人自身が自分はこうするんだって、うんうん、こういう意見をこういうふうに指導を取り入れるっていう、あくまでもそういうそのなんかフラットな関係を作っていっていないとダメだ、伸びていけないっていうことは、うんうんうん、まあ、皆さんおっしゃいますよね。だそういう面ではこう主従関係からの解放みたいなものは、うん、こうやってデータ化が進むことによって選手は自分で別に言われたことだけじゃなくて、うん、ね、喉が渇いたら唾飲んどけみたいなことじゃなくて、ちゃんと自分の意見を言える、そして自分でその調べられるし、いろんなこと、ね、アクセスできるし、うんうん、いっぱいその言われたことに従うんじゃなくて自分どう考えるかっていうことを、そのなんか自分資料主体的なその意見としてこう話し合うことができるから、やっぱりそれはすごい大事なことだと思うんですね。選手にとっても自分で動くための武器になり得てるっていうことですよ ね、はい、対等の関係が築けていけるから、うん、より伸びていけるという側面はやっぱりあると思います。なるほど、ね、うん、いやそのパフォーマンスのいい選手っていうのは、まあ大体がみんな主体的に動いてて、まあ、ちょっと前だとイチローなんかもすごい厳密な食生活のルールを決めていて、なぜか毎朝カレー食ってくらしいんだけど、なんか奥さんがねちょっとご飯多めに炊いちゃったけど、まあ、あと少しだからいいかって持っちゃうとイチローが食べててね、うん、今日は300粒多いとか言うんだけど粒で言うんですよそこまで厳密なのかなと思ったけどね。でもそこまで厳密ですよね、うん、この本を読んでるともう本当にそんなレベルだなっていうのは、うん、そうそう。であとね、クリスティアーノ・ロナウドっていうのはポルトガルのサッカー選手がいるでしょ、はいはいはい、あの人ってもうここ10年ぐらいねチキンとそれもササミとブロッコリーしか食ってないんだって、うんうん、あんなに金持っていろんな贅沢とかできるんだけど一切やらないんで、そうなんだ、それでずっと通してるらしい。やっぱりね、自分に対してのその厳然たる自分自身にとっての根拠が欲しいんだと思うんですよね、うん、やるべきことを自分がこれが自分にとって必要だと思うその考えている根拠をその自分でやれている、やっている、で多分それがその自分の中でのなんかこう自分で自分を信じるみたいな、なんかよし出ていけるぞ行動にとか、なんかそこにつながってるんじゃないかなと。それがその身体的にどういうふうに作用してるかちょっと分かんないですけど、やっぱり多分一番そういうその精神的な安定、一郎のそれだってやっぱり自分は自分で決めたものをちゃんとこなした、食べた、次やるっていう、なんかそういうその力になんか変換されてるんじゃないかなと思います。
まあ、あとこのルポで面白いのはあの筋肉だけじゃないって、そうね、脂肪 の、あの重要性みたいなことがね、うん、語られているっていう、まあ、何事もその著しくバランスを変えてしまうと体をまあ作るどころか壊す方に働いてしまうこともあるので、うん、まあ、例えばまあ有名な話だけども、あの、まあ、ワールドクラスのボディービルダーで、まあ、有名な日本人選手がいたけれども栄養失調で死んじゃったでしょ、うん、あの、まあ、要するに、うん、あの要するにそのプロテインとか、うん、あのまあ、組織的にやってきてんだけど、うん、あのやっぱりそこであの体脂肪率を落とすという、もうほとんど宗教的な禁欲の中でやっていくうちに、やっぱりあの体のバランス崩してしまって、結局その死因は栄養失調だっていう。すごいですね。筋肉ムキムキのまんま、まあまあ、栄養失調で死んだ。すごい話です。怖い。あ、マッスル北村、そうそう、あの、あの視聴者が指摘してくれましたけど。ありがとうございます。マッスル北村さんですね。なるほどね。まあでもそういう面では確かにバランスってこともそうですし。この本の僕、まあ、あのぜひ読んでいただきたいんですけど、今平松さんがおっしゃってたある意味そういうデータを獲得していくってことは一種の自由の獲得、うんうん、アスリートにとって新しい自由の獲得、うん、そうですね、で一方でその我々のような、まあ、特にこう、ね、運動を生業としていない人間もこれ食べ物によって体を作ることができるわけじゃないですか。読んでてびっくりしたのは今食べてるものは3ヶ月後の体を作ってるんだよっていうのを聞いて、うん、はい、ちょっと待って、俺もうこの3ヶ月間、ま、ほとんど番組の企画でチャーハンばっかり食ってるんですよ。ってことは俺年末になったら多分大変なことになっちゃうな。チャーハンになってる可能性があるんですよ。鼻かんだらラード出るんじゃないかなみたいな感じで。でもね、あの、その、そうやって知ることによって、あ、多分あれはやめた方がいいとか、実はね、その お米を食べるっていいことですよって今また見直されてるとかってことも書いてあって、そうなんだ、俺なんかすぐにこう太ると米抜きとかってやってたんですけど、決してそういうことじゃないんだって勉強になるんですけど、ただ一方でね、あの今日の食べ物の話で言うと、ちょっと前ですけどさんまさんがね、あの幸せってなんだっけなんだっけっていうポン酢醤油があるうちさっていう CM があって、なんか何も考えずにポン酢醤油があるうちが幸せっていう時代も良かったなっていうのも思うんですよ。なんか人の幸せって分かんないじゃないですか。なんかそうやって知ることによって体も作れるんだけど、そうじゃなくてなんかこう何にも考えずに食いたいものを食ってる人生も悪くはないなとか、いろんな本を読みながら自分のことに置き換えて揺れてみたりしたんですけど、そうですね。でもあのそうしなくても、た例えばその一時よくあったじゃないですか、あのテレビで、男性のアナウンサーが、納豆がなんとかって言うと売り切れるなくなるとか、そうそう、もうともかくもう全ての食べ物がもうキャベツがなんとかって言ったらもうキャベツ全部売り切れみたいな、まあ、やっぱりそういうその、まあ、さっきもちょっとそのアスリートとその食べ物とその情報の、 あの関係みたいなもので、まあ、そこで向上しているものもあるかもしれないけど、縛っているものも一方であると思うんですけど、その構図っていうのはやっぱり私たち の、 その一般というかね、あのプロのアスリートじゃなくてもそのまんまその図式っていうのはあの置き換えられると思うんですよね。あの日常の食でも全く同じことが起きてるんじゃないかなって思いますね。だって、まあ、それは情報はそのいろいろなんかこうあの売れるためにとか話題を作るために、まあ、それいろんな本もどんどんだけど、人の体って個人個人で全く違うので、そうですね、確かに、うん、だからそれはやっぱりその相関関係の中で食べ物っていうのはあるわけなので、うんうん、それは自分はそこに当てはまるかもしれない、当てはまらないかもしれない、あるいはどのぐらい重なるかもしれないっていう、なんかそこだからやっぱり私この本で一つやっぱりあの言いたかったことの一つでも、したよともかく当たり前のことなんだけど、自分の体、うんうんうん、あの自分はどうなんだっていうことをその考えていかないと、いつもなんか、あ、なんかこのダイエットが流行ってますね、はい、そうしたらなんかこう、あ、米食べないとこうなんですねみたいな風にこう いつも自分がゆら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 しながらあのっていう風になっていくじゃないですか。でもこの本の中でやっぱりそのあの完全な理想のセオリーみたいなものがあるわけではなくて、プロレスラーの人はこういうもので、長距離のアスリートはこういうふうにやっている、であるいは短距離だとこうだとか、あの駅伝だとまあこういう状況があるとか、やっぱりその何ですかね、あの一つのなんか図式があるわけじゃなくて、
何をどうしたいかによってそこが微妙にこう変わっていって、さっきもその主体性っていう話がありましたけど、やっぱり基本そこなんですよね。そこでしかないと思う。本当はそのね、納豆ブームだとかね、特定の食品が突然もうみんなが殺到してもう店頭から消えちゃうみたいな現象っていうのは、もう私は非常にあれはもう大衆社会の病理みたいなものを感じるんですよね。うん、そのまあ本当にこうね、流されやすい人がこんなにおるんかって思いますけれども、でそれってそこに流されちゃうっていうのはつまり軸がないっていう、軸がないから流されちゃうんだよねっていう話だと思うんですよね。だからどうやったら軸を持てるかということが多分大事なことだと思うんですけど、僕の場合は、ね、食い物に関してはあくまで常識的に考えようと、で、あの食品がいいんだとかあの食品が良くないんだとか結構いい加減というか、あれ数年前にあれものすごく叩かれてませんでしたみたいなね、例えば一時期マーガリンがやった叩かれたりとかしたし、ね、だってその歴史みたいなもんじゃないですか、うん、ここ50年間ぐらいずっと。だから基本的にいろんなものをまんべんなく食っておけば、まあそんなにおかしなことにはなるまいというのが、まあ私の持ってる軸なんですけれども、結局例えばその今国が言ってるその、例えば人間の体にとって理想、まあ理想っていうか、そのせめてそのぐらい取りましょうよっていうタンパク質のその何ていうんですかね、数字が体重1キロに対してまあ最低1グラムっていうふうに言われてるんですね。それで強硬度の運動してる人はもっと 1.7 グラムとか、それで変わっていくし、男女 にしても変わっていくんですけど、まあ、最低1グラムから 1.2 グラムぐらいっていうふうに言われてるんですよね。でじゃあ例えば、じゃあ私の、体重はそうです、男性だと、まあ、60キロの人がいるとするじゃないですか。それ でそうすると、だいたい1グラム体重1キロの次1グラムっていうふうに言われてるとすると、60グラムぐらいのタンパク質取ればいいねっていうふうに思うじゃないですか。でもそれ全然違ってて、その60グラムのタンパク質、例えば60グラムの肉をじゃあ食べたとするじゃないですか。でもそれ60グラムじゃなくて、一般的に栄養士の方たちが計算するのは20グラムぐらいなんですよ。つまり水分があったりとか、脂質があったりとか、その純粋にそのタンパク質、日本その自分の体にとっての栄養素としてのタンパク質は60グラムの例えばで計算すると12グラムぐらいなんですよ。でじゃあそのぐらい その必要なタンパク質をその肉で取ったとしても、そんだけしかないのって思うでしょ。でもじゃあそれをじゃあ どういうふうに肉だけ食べればいいっていう話じゃなくて、大豆にもタンパク質ありますよとか、他に例えば米の中にもタンパク質あるわけなので でも結局そう考えていくと、さっきおっしゃったようにまんべんなく食べるっていうことの意味はどういうことかっていうのがおのずと分かってくると思うんですよね。だからどんなふうにその例えば数字が明らかにされていても、そこだけに従っていたらすごい妙なことに、さっきのタンパク質の体重 1キロにつき1グラムで計算してて、だけど取ってるのはもっと少ないって考えると、じゃあ肉だけ増やすっていう話じゃなくて、結局いろんなものからその取っていった方が効率がいいっていうことになるんですよね。まあ、タンパク質のそのことだけに関しても、結局そういうその常識的なってさっきおっしゃったんですけど、そういうそのバランスよくっていうのが、まあ、なかなかバランスよくって、普通によく言われている言葉だから、なんか分かったようで分かんない言葉になっちゃってると思うんですけど、それは例えば、まあ、さっきのタンパク質の話でも、結局なんかバランスよくっていう、ものを、数食行動の方が結局早いよねっていう、そういうことなんですよね。まあ、結果的にその方が合理的になる、ね、合理的なんですね。まあ、だから昔は、まあ、食の流通がね、今よりずっと少なかったんで、食卓の
あの多様性っていう意味では、うん、あの今日の方が明らかに品数も多いし、あのいろんな食品をあの1日あたりあの取ることになってると思うんですね。よっぽど昔は単調だったから食生活自体が、まあ、それであの寿命が伸びたっていうところもまああるのかなとも思うんですね。で、まあ、その一方で、まあ、あのうまいものをばっかりあの食べ過ぎちゃったりなんかして、あの寿命が伸びた分あの成人病という、まあ、食生活が原因になっていることが圧倒的に多い、その成人病っていうのが、まあ、増えてきたっていうのがあのこの100年ぐらいの移り変わりですよね。それで、まあ、ちょっと脂肪の話を少しだけあの したいんですけど、あの、まあ、だんだん年取ってきて腹の周りにダブついてきたりすると、あのそれを正当化するためにね、あの使える文言とかが結構入ってて、まあ、相撲の人はだからあのぶつかった時 その衝撃干渉になるから脂肪は絶対的に必要だっていう、まあ、こっちはぶつかる必要はないんだけど、ただね、昔あのプロ野球のね落合があの言ってたのは、まあ、落合って割と中年太りした体型してたじゃないですか、それでガンガンヒット飛ばしてたでしょ。あのであれプロ野球っていうのは長期労働でやると、あの年間130試合もやると、だから風邪ひきちゃいかんのよと、である程度の体脂肪っていうのは風邪の予防になるから、ああいうあの中年太りの体型でいいのだと、さすがと思って最初もうずっとそれ使うようになって、そのセオリーをね、風邪対策そう確かにね、ちょっと腹だぶついてくるようになったか、10年以降ねめったに風邪ひかなくなったっていうのはまああるんですよ、経験的に。なるほど。あとね、私ちょっと痛風になっちゃったから。そうなんですよね。そうすると今まであんまりあの気にしないで、まあ、あの先ほどの話のようにまんべんなくいろんなもの食ってれば健康だと思ってたんだけど、一応痛風対策みたいな、あの痛風に良くない食品みたいなのが一覧とかさ渡されるからさ、でそれをこう見直すとね、ああ今までやっぱり結構思い込みが激しかったなと。で魚卵も大好きなんですね、まあ、魚卵食いすぎて痛風になったという説もあるが、で魚卵が全て悪いわけじゃないって、うん、数の子はいいんだとかね。それであと、まあ、なんか贅沢病みたいに言われたけど、これも偏見で、あの例えばあのイワシの丸干しなんていうのは痛風にあんまり良くない、干し椎茸とか、意外なものが良くないっていう、まあ、結構うまみがキュッとこう凝縮されてるようなタイプのものがあんまりよろしくないとか言うんだけど、まあしかしそれも考えてみてね、じゃあそれらを立てば痛風の発作出ないのかっていうと出る。まあ要するにどうしたらいいのかっていう話なんだけど、まあ一つには諦めるしかない。それは大事。うん、であとコレステロールとか中性脂肪とかね、健康診断のたびにやっぱりイエローシグナルが出るわけ。でもね、あのそれはいいんだと。あの有事説もね あるわけですよ、まあ、コレステロールっていうのはあの寛容の精神と深い関わりがあって、コレステロール値が低いと怒りっぽく不寛容になる。あ、そうなんですか。なるほど。とかね、そういうことが言われているわけですよ。それから血圧もね、今ね140あると高いって言われる、うん、で昔はそんなことない。昔はね170ぐらいじゃないと高血圧じゃなかったんですよ。今170だと入院勧められちゃうけど、いやだからそれもだからあの要するに血圧あの硬化剤とかね、ああいう薬品をまあより消費させるためにいろんな健康の数値っていうのが昔と変わってきたところもあるというわけですよ。確かにね。まあだからそういう意味で結構私たちはこの健康の指標になるような数値に踊らされてる面も結構ありますよね。それは確かにあるんだとは思いますけどね。ですね。昔だってその頃厚生省って言ってた時代に1日の何だっけ、理想の食品30品目とか言われてた時代があったじゃないですか、あんなの無理もう絶対無理なので、だからなんかすごいこう追い込まれてあのた時がすごくあったなって思うんですよね。私なんかもうなんかあんまり2日で1セットぐらいに考えて、なんかそれでデコボコなんか慣らしていけばいいやみたいな、あの感じ。でもそれもね、あのふりかけ
ふりかけの中にもすでに入っていろんなもの入ってる15種類ぐらい入ってるんじゃないですか。それはちょっと奇弁です。奇弁だそうです。ダメだしだし。そろそろちょっと休憩をいただこうと思うんですけども、ぜひともこれ皆さん読んで本当にいただきたくて、まあ、アスリートの方ではなくて今ねおっしゃってたようにすぐ僕らは数字に振り回されてしまうというところもあるにはあるんですよ。その時の主体性っていうものをどう考えるかというヒントにもなっていくと思います。なので食と向き合うってことは結局自分と向き合うことだし、あとこれを読んでて思うのは食と向き合うと他人と関わることだなってこともすごくよく分かりますね。そのことも何か教えてくれる本なのでぜひとも皆さん読んでいただきたいんですが、平松さん一つお伺いしたいんですけどね、さっき白井さんの中で食を選ぶ時の主体性としてある意味そのバランスよくいろんなものをっていうのがありましたが、平松さんの中で何かご自身のその食に関わる時の主体性みたいなもので大事にしていることっていうのはちょっと抽象的な質問になっちゃうんですけど、食べ過ぎない方が次の食事が美味しい。なんでだ、だ、そうです、そうです。そうだと思います。すごい大事です。大事です。正論。そうそう、まあいつもできるだけ軽い状態に しとくと、なんか次の食事が本当美味しいんですよね。それはもう絶対そうなので、まあ基本食いしん坊なので、ご飯を美味しく食べたいって思うと、少なめの方がいいっていうことですね。かな。なるほど。8分目というところだそうでございますが、はい、さてじゃあここで休憩をいただきまして、番組後半はおやつ食べちゃわないって聞いてます。おやつは食べないんですか？食べます。仕事しながら、私は普段仕事してる時に特別ななんかこうもものだと気が散るので、はい、コンビニとかに売ってるアルフォートとかあるじゃん、あれはねボリッとするからすごいなんかよくてでアルフォート好き必ず常備してて、あ、そうなんですね、はい、それで明治チョコレートとそれからイチゴが入ってるなんか昔ながらのチョコレートと、うん、安いやつ、板チョコのああいう安いやつですよね普通の、はい、でアルフォートは欠かせない。いや実際物書いてる時砂糖が本当に欲しくなりますよね。島田さんもそうじゃないですか。そうですね、甘いもの食べたくなりますね。そうですね、だからアルフォートだとっていうかなんかほら決まってるじゃないですか、はい、量が、はい、自分にこう半分までとか、はい、でもあれいっちゃってるなみたいな超えちゃったな超えちゃったなって でもこのくらいぐらいで100円ぐらいじゃないですか。それでおやつ行っちゃうことは、そうですね、僕は大体明治のアーモンドチョコ、それからまああと今季節的には暑いですからまあハーゲンダッツ糖にすっかみたいな。なるほど、なるほど。パピコ、パピコ砂糖水、パピコは砂糖水です。ダメ出しされますね。凍った砂糖水。そうですね、今日はこんな風に食の話をしながらですね、いろんなテーマにまた入っていこうと思ってますが、5分ほど休憩をいただきまして、休憩明け島田さんのじゃあその究極の一品を、ね、究極っていうよりはまあ、安い100円クッキング、100円クッキング、そうだ100円クッキング、今日タイトルが急に決まりました、島田雅彦の100円クッキング休憩を挟んで、お送りさせていただいて、平松さんにも食して感想を聞かせていただければなと思っております、はい、それでは5分ほど休憩いただきます。